あー、ここも難しい。難しいですね、キャミーさんは。かなり強いんでね、キャミー。その突進してくるやつにもライジングアッパー、あ、これですか。これ難しいんだよな、対策が。これがね、ちょっとこれの対策でも知らないとこれだけで負けちゃうから、ちょっとこれの対策を教えた方がいいかもしれないですね。これだけでちょっともう終わるぐらいこの技強いんで。いや本当に強くて、あの技が、あー、はい、自分コパーしか出せないです。そうですよね、対策知らないと。あ、いいと思いますね。うわ、おー、ラッシュが出てないですか。うわ、やめて。うわー、ちょっと一回、ちょっとあの、やめてください。この後なんかちょっとあの技ちょっとあの、あ、教えます。あの、この技はちょっと対策しないと本当に勝てないんで。うわー、うん、キャミー難しいな。キャミー戦は本当難しくて、いや本当にさっきのそのアクセルスピンナックルが本当に強くて、あれがそのガード、基本的にこのゲームってガードをすると相手より先に動けるんですよ。要するにガードした時点で相手の攻めが結構終わるっていうゲームなんですよ、基本的には。キャミーのあの技ってガードをした方が、なんていうかな、キャミー側が先に動けちゃうんですよ。だから攻めれちゃうんですよ、あの後に。それがすごい強くて、だからガードをするっていうことは対策にならないんで。ならないんだ、はい、攻めないと。なのでちょっとその対策を。はい。で、この技なんですけど、それこの実はこの結構その相手に、まあ一番簡単な対策は、来ると思ったらあの真上に飛ぶ、垂直ジャンプ、真上に飛ぶで避けて、そのこの着地の隙に例えばジャンプチューとかやってみてもらっていいですか。じゃあ今からいきますね。お、あ、じゃあ垂直ジャンプからいきますね。放送とかこれ今入ってるんですよ。うんうんうん、はい、これがでその後に弱足とかもですね。あ、弱かまーす。おー、どう、はい、こういう感じで着地をジャンプで避けるっていうのがまず一番、とりあえずやりやすい対策ですね。まあ、ガワされても攻めれるんで、まあ、ガワされても最悪 OK みたいな感じでやるっていうのがまずあるのと、あとは来そうなところにインパクトをする。インパクト、これいきますね。これ確定なんです。うわー、はい、これちょっと見てからインパクトやるのはかなり難しい。いけんのかな。いきますね。多分、あ、でも今の入ってるな。待ってたら、はい、そうですね、来そうって思った。でこれ今のは無理です。かなり難しくて、これあの、まあ基本的には見てからは返すの難しいとされてます。一応でもこれで返せるって感じです。で、もう来そうと思ったら打っちゃってもいいです。でこれでコンボ決めれるん でまずこの2つがまああの大きいダメージを取れる大まかな対策で、はい、で難しい対策はこの技って相手の目の前に到達してからすぐにこのパンチが出るわけじゃなくて、ちょっと時間が空いてからあの技が出るんで、一応しゃがみジャックとかで、そうですね、一応このでそこからジャックジャックジャックでちょっとコンボ安いんで、まあ理想はジャックアシストコンボか中アシストコンボで止めるってやつです。ジャックじゃなくて、はい、あのそうですね、そっちで止めるのが多分いいね、はい、これするとその反撃コンボが入るんで、結局その弱弱弱で止めちゃってもその向こうからするとダメージ低いんで、別にいいんだこれは。そうです、そうです、別にそのもう一回やればいいやってなっちゃうんですよ。めっちゃやっちゃってましたこれ。これ肩食らっても別に決定打にならないんで、やっぱりそのコンボを決めてダメージを奪うってことはすごい大事で、じゃあこれで待ってる場面ってこれで待ってた方がいい。リターン的にはやっぱりその上手くなってくるとそのしゃがみジャックパンチからコンボができるようになるんですよ。まあ、例えばちょっと難しいんですけど、しゃがみジャックパンチの後に中アシストコンボが入るんですよ。あ、え？
カウンターヒットなら。これいきますね。これを止めた場合、このしゃがみ弱の後にすぐしゃ足とチューってやると1回、そう1回の後、これ難しいんですよ。これ入るんですよ。あこれこういうことができると、うわ、まあ、強い、すごい強いんですよ。でもこれ見れないとダメですもんね。これめっちゃ難しいですね。できるとめっちゃ強いんですけど、これあの普段は入んないんですよ。例えばここでやってもそれ入んないんですよ。え、このゲームってカウンターヒットっていう、あのシステムがあって、はい、ただこう技出すじゃないですか、こうやって強パンチ、はい、でこの強パンチが押してから実際に攻撃が出るまでにちょっと時間あるじゃないですか、はい、この時間に攻撃が当たるとカウンターヒットになるんですよ。へえ、間にそう、でこの攻撃が出た後にもこの隙あるじゃないですか、この戻る隙、この出た後にここでまた殴るんですけど、うん、この後にちょっとこう振った後にこう普通までに戻るまでにちょっとこう時間っていうかあるんですよ。はい、なんて言ったらいいかな、戻す時間、そうですね。ルークの斜め強キックやってもらっていいですか。斜め強、斜め、はい、この後にここで蹴るけど、この後にもう一回やってもらっていいですか。あともう一回やってもらっていいですか。ここに隙があるんですよ。おこの攻撃が出た後にその前後に隙があるんですよね。前に突き、後ろに突き、あ、さてフレームメーター見たらこういうのはちょっと分かりやすいんですけど、フレームメーター、はい、でフレームメーターオンで、あとまあちょっとこれなんか変なメーターみたいに出てると思うんですけど、今この椎名さんがこれ技振ったじゃないですか。はい、あ、この緑のところあるじゃないですか、発生10、これ緑のところがまあ前の突きみたいな感じで、で赤いのが攻撃が出てる時間で、出てる後ろやばいですねこれ。後ろがすごい大きい、隙が大きい、これが後ろの隙なんです、はい、で、まあ、何が言いたかっていうと、この赤い部分以外に攻撃が当たるとこのゲームはカウンターヒットっていうのに、まあ、基本になるんですよ。でカウンターヒットやりやすい、うんうん、っていうのに一つどうなるかっていうと、相手がその食らってる時間が長くなるんですよね。例えばこのしゃがみ弱からしゃがみアシスト中って本来連続ヒットしないじゃないですか、こうやって、うん、そっからアシスト中のこのボディーブローみたいなのが確かにヒットしないんですけど、カウンターヒットするとここを潰すと、カウンターするとこの弱あざとにちょっとその食らってる時間が難しいですね。いやこれめっちゃ難しいんですけど、難しい、はい、あ、そうです、ジャックのなんかその食らってる時間長くなるんで、まあ、簡単に言うと、まあ、コンボがつながりやすくなるって感じ、簡単に言うと、まあ、一応これはあの知識なんで、その今理解しなくても全然大丈夫なんですけど、一応そういうのがある、まあ、なので、まあ、ジャックで止めるのはちょっと弱くて、これは良くない、連動良くない、そうですね、まあ、できたら多分簡単なのはアシストジャックかアシスト中で止めることですね。これで止めるか、もしくはアシスト中で止める、どっちか。アシスト中もいける。アシスト中でも大丈夫です。なのでこの3パターンを、覚えておくと、一応来そうだなと思ったら垂直ジャンプする、垂直ジャンプしてジャンプ中とかをして立て反撃する、で、うん、もしくはインパクトを打つ、来そうだなと思ったらインパクトを打って返す、うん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 、で、見てからやりたいなって時はアシスト弱かアシスト中で返す、この3つの対策をできれば、まあ、このアクセルスピンナックに対してダメージを取れるという感じになります。他のなんか飛び、なんかこういう感じのキャラのやつでもいけそう。そうですね、ちょっとキャラごとに変わってくるんですけど、その、キャミーほど強い突進技を持ってるキャラっていうのは結構少なくて、ほとんどの技ってガードさした後に、あ、ガードしてしまえばその後に結構ありますよね、なんかこれ、そうやってそうジャック押したりとかすれば攻守逆転するんですけど、できないんだ。この後にキャミーをこうやって押しちゃってると、もうなんか攻められちゃうんですよ、何も勝てないんですよ。確かに、これがだからすごい強いんで、そのガードするんじゃなくてこうやって返さないといけないって感じなんですけど、ちょっと突進技に関してはね、それぞれ結構返し方がやっぱりあって、違うのか。そうです、ただ一つ言えるのは、垂直ジャンプでかわすのはめっちゃ強いって感じです。ああ、大体のキャラで、はい、やっぱりその
縦に避けるっていう、その横に来る技を縦に避けるっていうのはやっぱすごい、あの全ての突進技に対してやっぱり有効にはなります。それはあの覚えておくといいと思います。